ティアラチャンネル。はい、このトークはですね、新しく新学期とか、まあ、もしくは社会人になる人が新しい新生活がね、始まると思いますが、そこで不安なこととか目標があったらコメントが欲しいと思ってます。お願いします。お願いします。なぜなら皆さんのコメントを取り上げて私たちがトークしていきたいと思います。イエーイ。新しい試み、ちょっとね、これからね、君たちもね、まあモデルさんになるため、タレントさんになるためにはトーク力も必要だと思うので、こういった企画をね、増やしてね、まあ視聴者さんとね、コミュニケーションも取れるということで、こういった企画をね、増やしていきたいなと思ってます。はい、ちなみに君たちの新学期頑張りたいことは何ですか？はい、ユナから。ユナは自分 の、 あのみんなクラスが新しくなって不安な気持ちもあるから、自分の元気でみんなを元気づけたいです。おー、スーパーマンね。はは、いいね、いいね。はい、次アリサ。はい、アリサは新しいクラスが始まる、新しいクラスが始まるので、みんなの人気者になって友達をたくさん作りたいです。おー、ちなみに何人が作りたい？学校みんな。学校みんな、すごい。ナイス。はい、ネネさん。ネネは6年生の最重最上級生。最上級生。いつも噛むもん。最上級生として背を伸ばしつつ積極的になる。頑張って。積極的に給食をご飯食べるとか。そういうのじゃなくて発表とかそういう系を。運動場にいち早く出ていくとか。学校一番に到着するとか。それ無理と思う。積極性ね、積極的なこと、ドッジボールで全員で、女子ですよ、女子。その前に当たっとるよ。逃げてそうよね、ヒルヌは友達をこうやってしてカバー縦にしてる。隠れてるんだよね。そう、こうやってそう